お疲れちゃんです。ラットです。というわけで今回もクラッシュロイルやっていくんですけど、今日はですね、こちらのロイジェイデッキやっていきたいなと思います。というわけでやっていくんですけど、これがですね、またゴーストが入ってる、ちょっと変わったね、形なんですけども、まあ、めっちゃ強いですね。もうマルチの上位の半分ぐらいがもうこのデッキっていうぐらいちょっと強いデッキですね。で、まあ今日はやっていきたいなと思います。トリトンとゴーストがね、入ってる感じです。で、まあ、前シーズンもかな、こう、スケドラのね、入ってるロイジェイがすごい流行ってたんですけど、まあ、その時と言っちゃえばそんな形が変わってなくて、なんかま、スケドラがエレキになってて、まあ、なんか知らんけどゴーストが、スケがゴーストに入っなってるみたいな、まあ、そんな感じでですね、まあ、ロイジェイとトリトンと、ハンター、ヒースピ、タルババ、の、まあ、この組み合わせがですね、まあ、強いね、という感じで、前シーズンからずっとね、大暴れしてるよというようなデッキでございます。ってなわけでやっていきます。本当になんか一番きついデッキがないっていうような感じですね。ないって言ったら嘘になるけども。まあ、なんだろうね。ババコヤか。ババコヤがちょっときついぐらいで、でもちょっときついぐらいなんですよね。まあ、なんか、なんだろう。本当にもう最強レベル。で、どんなデッキにも対応できる、まあ、強いデッキっていう感じですね。さあ、で、ペッカですね。で、ペッカは、まあ、ペッカの受けがきついっていうのが、まあ、ちょっとあるんですけども、エレキとトリトンが、まあ、まあ、強えの。エレキとトリトンが、まあ、強えから、言うてペッカとかも止まるっていう感じですね。だから真ん中に引っ張って、両方のタワーから撃ってもらうっていうのを意識すれば止まりますね。まあ、じゃないと、ペッカを溶かしきれないっていうのがありますね。トリトン真ん中を意識しないと。まあ、てな感じで、やっていきます。さあ。で、まあ、ロイジェイを出すタイミングなんですけど、こう、普通にポイって出しちゃうと、単純にペッカで止められてカウンターとか、まあ、エレキプラスのゴーストとか、エレキプラスのユニットだけでも、ロイジェイって意外と止まるんですよ。エレキがまあ強いんですよね。まあ、なので、これちょっと待ったら、他のユニットもワンチャン来てくれそうっていうので、待ったっす。来ないっすね。はい、ごめんなさい。で、まあ、なので、基本的には、ユニット出して出して出して、守ってからのカウンターみたいな感じが理想ですね。ね、これはエレキで止まります。サシマヤペッカが来たらヒースピカなんかで後ろにどけます。はい。まあ、てなわけで、よいしょ、イモればいいだけですね。僕はイモる。自分から攻めるっていうよりかは、もうイモってイモってイモって、で、イモるために、まあ、ためにってわけでもないんですけど、ゴーストがね、入ってるんで、まあ、イモりやすいっていうところはありますね。さあ。で、結構こう、まあ、流れが来てますね。ああ、ハシマイペックはちょっとやーっすね。このトリトンにね、引っ張られちゃうんで。よいしょ。まあ、ですけど、これエレキとハンターといれば守れるんでね。さあ、で、こうやって攻めてきたカウンターでロイ出すと、今相手はペックないですし、まあ、最強なんでね。単純に。よいしょ。さあ、てなわけで、あ、しかもこれ、あいつが引っ張ってくれますね。ヒースピでロイを回復したかったですけど、まあ、トリトンがね、回復する。で、川を、飛ぶゴーストと。まあ、いうわけで、グッドゲームですね。いや、マジで強いんですよ、このロイは。本当に。おすすめですね。まあ、ウルトラが、なんでお前ロイジェイにゴーストいるねんって感じで、エレキもゴーストもいるんで、ちょっと組みにくいかもしれないんですけど、ちょっと組める方はぜひね、組んで使ってみてくださいという感じですね。さあ、どんどん行きましょう。大型とかも、トリトンがね、強いんですよね、今。そうなので、まあ、ゴレとかもしっかりトリトンでキング起動、ジェイとかもトリトンでキング起動、だからキング起動さえすれば、結構、本当に有利、一気にね、楽に戦えるので、ちょっとね、トリトン使ってて、キング起動今まであんましてなかったなっていう方とかも、キング起動するだけでね、なんかもう思ってる以上に大事なので、キング起動はね。はい、ぜひしてみてくださいというわけです。さあ、今回ラバですね。で、ラバに対しては、これもロイあんま出さなくていいんですよね。自分からロイ攻めると、単純にカウンター受けるので、もうなんかハンター、エレキ、ゴースト、スケタルババで回るんですよ。まあ、そこでなんで回して、いやー、これはね、相手のね、ルーンが、うまいバルーンですね。僕のハンターがあんま、お、でも待って、先行してる。あれラッキー。これはまあ、一発で抑えれたらラッキーですね。で、ハンター残ったらより、あ、なんで残んねんだ、お前。さあ、まあ、てなわけで、一発受けるものの、同じぐらいのダメージを相手に与えれるのと、まあ、ここでババを抑えたので、相手が。まあ、こっからは、ちょっとね、僕のターンかなと思います。さあ。
ゴーストだけだとなんかゴーストがやられちゃいそうだったんでね、あ、ハイボ打ってくれたら、まあタル転がして、まあザップかな。で、墓石型でしたね、今回の相手は。まあなので、今ロイ出すと墓石さんがこう、まあメガ5回インドか、まあみたいな感じですね。なのでどうしようかな、トリトンとか普通に適当に割いて回していっていいですね。もう本当にロイ以外で回して、相手がきつい時にもう攻めるみたいな、まあそんな感じでね、そうやっていきます。で、一応ケツラバを警戒しつつの、そうですね。で、このトリトンは墓石に走っちゃうのかな、君が。あー、それがちょっと嫌ですね。まあなんかね、流して3が5、あー嫌だ、これちょっと早めに溶かしたいですね。あー、なんなら5ムって、あ、やべ、逃げられた。で、これエレキ落として、5のね、いや強い、エレキがめっちゃ強い。いやさ、これで、ね、正直今負けだと思いましたね、僕。ラバに対して、ケツラバに対して多分ケツハンターならいいんですけど、ケツラバじゃないラバにあのハンター合わせたら、位置が違うところにねバルーンを出されて、そのままうめえ、バルーンを処理できないみたいな。うわ、待って、それはさすがにうまい。いや、僕ね、今のはうまい以外の言葉出ないですね。あ、でもこれリクサイター、わ、やべ、リクサイターら、え、待って、やばい、俺の相手鬼うまいんだけど。まあでも、これ、エレキ後ろにズシャンですね。いや、ファイブか？いや、エレキだな。で、多分、神のファイブが飛んでくる。いや、でも、当たらねえ。オッケー。やばい、待って、エイム。オッケー。耐えた。これ、ロイで終わりですね。あぶねえ。さすがに、ハンターを、2周目ハンター回すときと回さないっていうのがあるんですけど、ケツラバに対して同時のケツハンターはいいんですよ。なぜなら相手が端前でバルーンつけてくる頃には、まあ2周目ハンターが回るか、まあなんかこう、まあいい感じになるんですよ。まあ、なんですけど、相手がちょっと高めにラバとかを出してきたとか、まあラバに対してケツハンター合わせれなくて、結局端前でハンターを出すと、バルーンが止まんない感じでしたね、さっきのは。なので、まあそこは、ハンターを出さずにちょっと待って、バルーンが飛んできたら、そのバルーンに直当てハンターをするのが、多分一番いいかなと思います。そうしたら、バルーンって2発でね、落ちるので、ハンター2発で落ちるんで、まあそんな感じね。しかも、ラバル組まれた時に、ちょっと待つと、ラバの横にバルーンが来るんですよ。まあそのタイミングでハンター出すと、まあスペル何も打たれなければですけど、ハンター2発で完封できますね。まあ、てなわけで、ちょっとね、まあ、今さっきのは、まあ、ラッキー勝利ってわけですね。で、今回ではゴースト、ムーと、ジンギーデッキかもしれないですね。最近、やばい、スペルが、もうタルババしかない、なんかもうマジアチャエレキ、そう、ゴースト U のムーと、古城ババっていう超陸ゴリ押しデッキが流行ってるんですよね。しかも結構強いっていうね、感じのが流行ってるんですよ。そう、なので、これもう、あと陸がもう、陸しかいないんですよ、このデッキ。本当になんで、まあ、陸ゴリ押しさえ気をつけて、まあ、これもまた一緒ですね。同じ理論。自分から攻めると、単純にカウンター受けてワンパンされちゃうので、まあ、イモって、まあ、守ったカウンターで攻めたいですね。で、僕、キング起動したいですね。相手は陸デッキなので、キング起動さえしてしまえば、後半楽に戦えるんでね。で、ゴーストは逆サイドの2マスですね。逆サイドからもう1マス逆サイドにやると、キング起動できますね。まあ、なので、もうこれ勝ったっすね。はい、グッドゲームって感じで、グッドゲームしてきて、マジアチャで端前ワンチャン抜かれるゴーストを出しつつ、あれ5打つかも悩むんですけどね、ぶっちぎらなくてもいいかもあるんですけど、まあ、打っていきます。まあ、僕はもう負けないですね、多分。イモっとけば、相手が攻めてきてくれるので、てかまあ、基本的にユーノとかゴーストとかが流れてくるので、まあ、それを回収して、自然とカウンターができれば、まあ、それだけで勝ち、みたいな感じです。はい。で、5がないんですよね。5がなくて、こういうのも引っ張ってくれるんで、相手は引っ張られせないように、ああ、古城ババで竹取るのか、うまいな、それ。これちょっと、わあ、怖いんで、5打ってた確実に耐えます。と思ったらやばい。おい。よいしょ。ちょっとやばいですね。ちょっとだけ相手がうまい。よいしょ。結構うまいですね。
ちょっとだけとは言わずにね。さあ、まあ今みたいな感じで僕が一回も攻めてなくてカウンター来られてなくても結構やばそうになるんで、本当にこう自分から攻めると一気にピンチになるだけみたいな感じですね。よいしょ。こういう守った時にロイジェ行きたいんですけど、ロイが出せない時はトリトンでも十分です。ハシマイトリトンって思ってる以上にめっちゃ強いですね。よいしょ。でこれだけでなんなら突破できたら嬉しいけど、まあまだできないですね。よしよしよし、オッケーオッケーオッケー、これするだけですね。オッケーオッケー、ダメージ入ってる。まあこんな地味な感じで勝っていくんですけど、まあ勝てばいいって感じで許してください。もうイモルだけですね。で相手がこうなんかキョスケとかゴーレムとか、まあなんか盾がないので低めトリトン出しとくだけみたいなんで、相手はそろそろ高めマジやっちゃとかで削りたくなってくる頃だと思うんですけどね。さあ、イモってワンチャン、まあ負け筋を減らすならここでファイアボトク打ってちょっと壊しといてみ、あーこれ端前マジやちきますね。いや今度かい、いややべえ、これやったっすね。僕がもう5打ったんで、相手はこれ今ユニットを固めるだけみたいなタイミング、流れですね。まあ、でもこれも結局止まるんですよね。よいしょ。あ、これ来た。で、これヒースプレ回復しつつ、カウンターロイでグッドゲーム。おい、来た。あ、こんな感じですね。もう守るだけカウンターで、ゴーストが、まあ、一応攻めみたいな役割を持ってるんで、まあ、ゴーストでユニット割いてくれて、それをうまいことカウンターしてみたいな感じです。あとはまあ、端前マジアチャとムートの事故さえなければ僕は負けないっすね、多分。って言ってると、この端前ムートがさっきからやばいっすね、ちょっと。で、ヒースピ？オッケーオッケーオッケー。やばい、ちょっとやばい。あ、でもキング起動が。やばい、え、ちょっとやばい。エレキー！来た。勇者エレキ。このエレキが残るだけで全てが止まっていくゲームですね。まあ、てなわけですよ。本当に。まあ、守るのがなんなら大変みたいなとこあるんですけど、それは頑張る。頑張る以外何も言えないですね。よいしょ。さあ、まあ、エレキ、トリトン、ハンターあるんで、陸のこの防衛も結構硬いですね。まあ、グッドゲームですね。まあ、自分から攻める必要もないかなと。まあ、いうわけで、さあ、パプ選手。パプかなんかね、パウかペウかわかんないですけど、よくマルチでね、見ますね。はい。てなわけで、まあ、ちょっとね、まあ、大変な試合になることが多いですね。まあ、なんですけど、本当はトリトンは今、使い得っていうぐらい強いカードだと思いますね。で、まあ、そのトリトンと、神アノが、ハンター。ってな感じで、トリトンハンターしとけば、勝てます。グッドゲームよろしく。はい。ってなわけで、またなんかすごい名前に来ました、人来ましたね。マグルルルルみたいな。バカにしてないですよ、決して。はい。してないです、本当に。危ね。ゴーストですね。ゴースト、初手始めゴーストは良くないんですけど、相手がトルネミスってくれそうだなって時だけ OK です。で、まあ、基本後ろゴーストやればいいんですけど、謎に始めやっちゃいましたね。で、相手はトルネヒーラーだったら、もうゴレかエリゴレか、みたいな。なんか発音、イントネーション今変でしたね。これ一丁でもこういう時はいいと思います。カウンターなんでね。で、単純にフルカウント受けそうなんですけど、ヒーラーがないので、今。まあ、相手もカウンターしにくいよねっていう感じです。よいしょ。さあ、トルネまで使ってしっかりね、守ってくれてます。オッケー。いや、でけえ！だって、もう今相手トルネも使って結構苦しい時だと思いますね。で、なんなら、逆サイドでいい。逆サイドで、こっちもやると、相手は1300を守りたいので、こっちにヒーラーかな？出す。そしたらあっちは止まんないっていう感じでね。なんならね、ヒースピとかやって、ちょっと、いい。いやー、いいな。今のファイブを。僕は今苦しいですっていう、もう証明になってるんでね。まあ、こういうところで、ちょっとカウンター狙っていきます。で、ここなんですけど、まだ悩みますね。相手は、ドラドラのどっちかか、まあ、なんか、ババコラの可能性があるのか。まあ、一応逆サイはね、ちょっと相手攻めていきます。逆サイ攻める必要なかったかな。ミスったかも。まあ、いいや。頑張ってくれてるんでね。彼が頑張ってくれてるんでね。で、なんならロイが一発、しかももう一発、二発、いや、でかい。しかもトリトンが残ってる。まあ、もう両サイ攻めれるので、相手は、どうすんだろうな。ケツエリゴレとか来たら、まあ、逆サイぶっぱして、一個折りつつ、キングを折られないようにしないといけないですね、僕は。まあ、相手の出方見る感じで、とりあえずタルババとか転がしてね。トレナでキングドスになる。うん、そうですね。で、トレナを使って、相手のスペルがね、ファイボか、これちょっとやばいかも。やったかもしんないですね。
ファイボかタルババか、タルババ出てきたっけ、多分出てきてないんで、ファイボ説ありますね。うわ、めっちゃうまいそのヒースピー。やばいっすね、ちょっとだけ。ちょっとだけやばい気がしますね。本当にちょっとだけ。これは神のファイボで。よいしょ。安さ、神のファイボです。で、あれ、ライドラーさえ処理してしまえば僕が事故って負けることもないので、オッケーオッケーオッケー。あとは、まあ、引っ張ってね、調理してあげて。よいしょ。で、まあ、カウンターで、あ、このファイブは多分やりすぎですね、相手。ババコア置くのが多分置けれないと思うんで、ライドラとか。まあ、ババコア来たも壊すようなエレキ。あ、これはもう、ブッパブッパブッパですね。ブッパブッパブッパ、ブッパブッパブッパ、おいショット。グッドゲームですね。まあ、てなわけで、まあ、ババコアにも勝てたのはでかいですね。まあ、ゴーストで両サイ振ると、陸行きがちょっと辛いって感じですね、相手が。まあ、そんな感じでね、ぜひ、このロイ、鬼強いです。もう、イモルだけですね。はい、ぜひ使ってみてください。というわけで、今日こんな感じで終わります。よければね、チャンネル登録と高評価とコメントもよろしくお願いします。では、お疲れちゃんでした。またね。